ありがとうございました。続きまして40番石橋俊和さん、コロニアラプラタ米、曲目は君恋し、よろしくお願いいたします。ありがとうございました。これで前半40組の方々に熱唱させていただきました。これから審査員のため5分間の休憩に入りたいと思います。41番から私は旅に出ます。あなたの知らない人と二人で、いつかあなたと行くはずだった。春まだ朝に知らぬ地へ行く、先々で思い出すのはあなたのことだと分かっています。その寂しさはきっと私を変えてくれると思いたい。
どたってもとてもイエスのように変わりません私にとってあなたは今も眩しいひとつの青春なんです。8時ちょうどの暑さに午後で私は私はあなたから飛び出します。あなたを待って私は季節に取り残されてそんな気持ちの中に焦りが私を旅に誘うのでしょうか。とてもイエスのようにありません。こんな形で終わることしかできない私を許してください。8時ちょうどの暑さに午後で私は私はあなたから旅立ちます。ありがとうございました。続きまして42番高田宗義サルミエントベイ男ってつらいよな、お願いします。
なぜか目が白熱くなる閉じればしみじみと忘れかけてたふるさとの浮かぶ切ない祭りの夜が男ってつらい女ありがとうございました。はいはい、うん、続きまして43番鶴修さんラプラタ日会でサザンカの宿です。お願いします。明日が見えますか。愛しても愛してもああ人の妻赤く咲いても冬の花咲いて寂しいサザンカの宿ください。思い切り燃えたって燃えたってああ人の妻定め悲しい冬の花明日はいらないサザンカの宿ありがとうございました。はい、どうもどうも。続きまして44番渡辺正雄コロニアプラコロニアラプラタ終着駅は始発駅です。お願いします。暴よと言
えばお前の震えが伝わるぞ。死ぬほど惚れて死ぬほど泣いた涙は頬濡らしても終着駅は始発駅。幸せ祈っているよ。振り向かないでいてくれ。一つの愛は終わったけれど明日がお前を待っている終着駅は始発駅。ありがとうございました。続きまして45番古源草原読谷村人会山里しぐれです。お願いします。里へ辛い噂を連れてくる。町へ嫁いだあの子はあの子はいくつ枯れ葉積もった恨みの明けりゃ浮かぶ切ない思う影が雨と来たり行ったり戻ったり
が深まるこの胸、この胸揺れる。寒さだけならこらえもするが、できぬ心の冬自宅。ありがとうございました。それでは46番、中曽根テレサ、ブルサコ日海米、川の流れのように、どうぞ。知らず知らず歩いてきた細く長いこの道、振り返れば遥か遠くふるさとが見える。でこぼこ道や曲がりくねた道、地図さえない、それもまた人生。生きることは旅すること、終わりのないこの道、愛する人そばに連れて夢探しながら、雨に降られてぬかるん道でも、いつかはまた晴れる日が来るから、この身を舞う。
かせて機会それでは47番生ためネストルメルロー日会幸せ探してです。お願いします。こんばんは。のと「お前は恥がい」「小指を絡ませる」「探していたんだよ小さな幸せを」「俺の心を」変えてくれる優しい人を探していたんだよ。悪いと叱ってお前はタバコを笑って取り上げる探していたんだよ小さな幸せを俺に支えてくれる可愛い人を探していたんだよ。ありがとうございました。続きまして48番谷沢矢沢おささん、サルミエント日会あ涙のミサオ女のミサオ、よろしくお願いいたします。あなたのために守りとした女のミサを今さら人に捧げられないわ。あなたの決してお邪魔はしないからおそばに置いてほしいのよ。お別れするより死にたいわ。
女だから肌に染みつく女のミサを捨てられたと暮らしてゆけない私に悪いところがあるのなら教えてきっと直すから恨みはしませんこの恋を女だからありがとうございました。続きまして49番、荒垣和夫さん、赤数層、夜霧の第二国道、よろしくお願いいたします。続きましてガネコエミリアさん、ブルザコ日海アー、悲しみ本線日本海、お願いします。どこへ帰るの海鳥たちよ、シベリアおろしの北の海、私には戻る胸もない、戻る戻る胸もない、もしも死んだら
悲しみ本前日本海入江図体に明かりが揺れる名前も知らない北の町凍りつく指に息をかけ旅の重さペンを取るつづろ頼りよあなたあなた呼んでくれますか心寒い悲しみ本線日本海ありがとうございました。続きまして小屋義明さん沖縄ゴルフクラブ生無臭無尺旅情よろしくお願いいたします。皆さんこんばんは。今から皆さんを中国に連れてきます。よろしくお願いします。小山さんよろしくお願いしますよ。知らない異国の街で意味を思えばかけてくる俺など忘れて幸せつかめと言うと汽車に乗り太鼓のほとり無尺の街へ拍手拍手運河を行けばバカな別れが悔しいよあんなに愛したあんなに燃えた命をかけたらで横顔ちらついて歴史の街もぼやけて見えるありがとうございました。ありがとうございました。続きまして荒掛ホセさん中城村人会生兄弟船よろしくお願いします。
波の始まり命の花が二つ並んで咲いている。兄弟船は親父の肩に、肩は古いが助には強い、俺と兄貴のよう夢のゆりかごさ。暮らしをさせたくて、兄弟船は真冬の海へ、雪のすだれをくぐって進む熱いこの地はよ、ありがとうございました。続きまして53番山里光信さん、沖縄ゴルフクラブで。静かに眠る星も見えない、湖に一人ちぎれた愛の思い出さ、水にあふれる涙、君にあなたの名前を呼べば、こだま切ない、マシューコの夜。あなたがいれば楽しいはず、空も泣いてる霧に、いつかあなたが話してくれた北の最果て、ありがとうございました。続きまして54番荒垣聖光さん、山本美佐子さんによる長靴村人会米軍人節です。よろしく。
続きまして55番中曽根誠さん沖縄ゴルフクラブ兄弟船よろしくお願いします。二つ並んで咲いている兄弟船は親父の形見肩は古いがしけには強い俺と兄貴のよう
下に上がって酒飲む時はいつも張り合う恋敵けれども昨日夜場につけばやけに気の合う兄弟かもめ力合わせてよ網を巻き上げる皆さんの各テーブルに置いてあります赤と白のポンポンですがあのどうぞご家族皆さんこんばんは56番昔の名前で出ていますお願いしますしのぶと呼ばれたの神戸じゃ渚と名乗ったの浜の酒場に戻ったその日からあなたが探してくれるの松は昔の名前で出ています忘れたことなど一度もなかったわいろんな男知るたびにいつもこの胸かすめる面影のあなたを信じてここまで来たわ昔の名前で出ていますありがとうございましたどうだった続きまして57番比嘉涼子コアスズメの涙ですお願いしますだったけれど追いかけてすがりつき泣いても見しめなるだけ幸せを窓に閉じ込めて飼いならしてみても悲しみがぬめの好きだから忍び「たかがち
泥んこになる前に綺麗に洗いを好きでいるうち許して生まれてくるならうざくより進め口紅も香水もつけないで誰かと暮らせば色づいた夢を見るよりもささやかでもいいの私だけ飛べる青空を持ってる人ならば58番佐々木真一ラプラタ日会聖サザンカの宿です。お願いします。お願いします。明日が見えますか。愛しても愛しても、ああ人の妻、赤く咲いても冬の花、咲いて寂しいサザンカの宿。朝まで腕の中夢を
見させてくれますか。尽くしても尽くしても、ああ人の妻、二人咲いても冬の花、春はいつ来る、サザンカの宿。ありがとうございました。それでは59番文野美和子さん、ラプラタ日会米二輪草です。お願いします。60番海蔵寺和恵、コロニアラプラタ製越前岬です。お願いします。一人
酒ついて行きたいついて行けない燃やす切符の残り火があなた消えますあなた消えます越前岬幸せ欲しがる女の夢がいつかあなたをダメにするこれっていいのね悔いはないのね会いたくてあなた恋しいあなた恋しい越前岬ありがとうございました。マーク入りましたよ。61番岸本康弘ブルサコ日会生スバルです。お願いします。何も見えず悲しくて目を開ければ荒野に向かう道より他に見えるものはなし。ああ砕け散るさらめの星たちをせめて基礎やかにこの身を照らせよ。我は行く青白き頬のままで我は行くさらば座るよ。息をすれば木枯らしは泣き続けるされど我が胸は熱く夢を追い続けるなりああすんだけど誰かがこの道をがこの道を我は行く心の命ずるままに我は行くさらば座るよ。
よ。はいはい、それでは62やめなよ今さら愚痴などらしくもないぜ。照る日曇る日浮世の習い我慢我慢だ限界なだの波で鍛えた勇み肌骨の髄までど根性男一代一代暴れます。ありがとうございました。続きまして63番和合政治ラプラタ日会アー大い追っかけ音次郎です。お願いします。
東の空に俺のわらじは西を向く意地は三島の都会ども浮世のそうですよねやっぱりねそうだろうねしんどいね未練だねおい追っかけおとじろおとじろ崩して嫁直つんだあの子らもは筋違いやっぱりねそうだろうねしんどいね未練だね胸にしみるんだ茶の香り茶の 続きまして64番新垣勲さん曲目は踊り子よろしくお願いいたします。さよならも続きまして65番。
中島俊樹さん、ラプラタ日会で時代遅れ、よろしくお願いいたします。一日に杯の酒を飲み、魚は特にこだわらず、マイクが来たなら微笑んで、お箱を一つ歌うだけ。妻には涙を見せないで、子供に口を聞かせずに、男の嘆きは心よいで、酒場の隅に置いてゆく。目立たぬようにはしゃがぬように、似合わぬことは無理をせず、人の心を見つめ続ける、時代遅れの男になりたい。器用だけれどしらけずに、純粋だけど野暮じゃなく、上手なお酒を飲みながら、一年に一度酔っ払う。遠くの友には優しくて、変わらぬ友と信じ込み、あれこれ仕事もあるくせに、自分のことは後にする。妬まぬように焦らぬように、飾った世界になされず、好きな誰かを追い続ける、時代遅れの男になりたい。目立ってぬように、はしゃがぬように、似合わぬことは無理をせず、人の心を見つめ続ける、時代遅れの男になりたい。ありがとうございました。続きまして、66番、川崎郁夫さん、コロニアラプラタ汽笛では、よろしくお願いいたします。
雪舞い込む北国の駅、襟を立てても心に積もる、あなたは夢を明日にかける、行かせたくない、涙隠して見送る胸を汽笛が揺する。ちょっと待って、振り向かないで、暮らした最果ての街、辛くなかったあなたといれば、ぬくもり分けて明かりを灯す女安らぎ、これから一人、ちょっと待って、振り向かないで、ありがとうございました。続きまして67番、中曽根貞之さん、読谷村人会、曲目は学園広場、よろしくお願いいたします。空に向かってあげた手に若さがいっぱい飛んでいた、学園広場で固く見合って友と歌った、ありがとうございました。続きまして68番、中曽根澄夫さん、ふるさこ日会米、釧路の夜、よろしくお願いいたします。
その瞳、なぜに私をいじめるの。優しく抱いて欲しいのに、女心も知らないで、あなたが憎い、あなたが憎い。釧路川、今日も一人で来てみたの。縛れた心泣きしめて、心も知らないで、あなたが憎い、あなたが憎い。ありがとうございました。では続きまして70番、上原カルロスさん、サルミエント日会アー、曲目は流行り歌では、よろしくお願いいたします。お前が恋しい、会いたくてつらい。人は過去へ帰れないから歌うのだろうか。流行り歌のページをめくる、お前を追いかける。人に言えない悲しがしたい、あの部屋でお前と思い出が降る小雨の頃を、似た人を探す。人は未発の夢の代わりに歌うのだろうか。流行り歌のページの向こう、お前は幸せか。ありがとうございました。続きまして71番、親泊まりエミリオさん、赤スーソ、曲目はあんたでお願いします。
酒も何故か寂しい今日の酒外は冷たい雨が降る飲めば飲むほど悲しくなる涙流れるグラスの中に悪い私を叱ってあんたどこへ行ったのよ戻ってきてよねえあんた魔女と強がりを言ったつもりがなかったわ濡れて帰るわ雨の街弱い私に冷たい雨が音も立てずにただ降りしきるもっと叱って私をもっとどこへ行ったのよ戻ってきてよねえあんた どうもありがとう。ありがとうございました。続きまして72番小笠原仁さん、ふるさと日海あー、曲目は愛の旅路ではお願いします。命ひつじ砂をかむように暮らしたいい過去愛しいこの手で温めて欲しいだから待つの愛の旅路をあなたとあなたと歩く刺されて傷に泣いてもなんで捨てよう愛のこの夢たとえ戯れの恋でも信じていたい抜け殻のあなたを抱きしめ
めて強く今はいいの愛の旅路をあなたとあなたと歩く73番遠山文子さんで、ソーラン渡り鳥です。お願いします。津軽の港飲んでも夢も届かぬ北国の空旅の空ああ渡り鳥故郷の港ました。続きまして74番初期田和則さん個人命枯れてもではよろしくお願いいたします。あんたなんかにゃわかるまい抑えきれない寂しさよりもつらいけど慰めなんかは欲しくない
教えてくれた酒もタバコも嘘までも中のつもりでいたけれど生ちぎったのあの歌に今夜はしみじみ泣かされる入ってます。ありがとうございました。え、入ってます。それでは最後になりました、エントリーナンバー75番平井健一さん、夜霧の第二国道です。よろしくお願いします。そうそう、わかんない。そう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 、参加いただきまして大変ありがとうございます。第1回目に皆さんに、このカラオケを歌う若い青年たち、それから子どもたちの、大会ということは、皆さんそれぞれサルメント、それからラプラタ、ブルサーコで、私たち、沖縄県人連合会もやっておりましたが、でもこのシニアっていうものはなかったんで、皆さんに、ぜひ歌っていただけないかということでやりましたら、55名でしたかしら、昨年は出演者出ていただきまして大変盛会でございました。で、今年はそれをさらに上回る74名、75名の皆さんですか、
が出ていただきまして本当にありがとうございます。で、この会をこれからも続けたいというふうに考えておりますので、ぜひ皆様ご出演願いまして、この大会を盛り上げていただきたいと思います。どうも今日は本当に皆様ありがとうございました。で、私も番外で歌わせていただきたいと思いますので、皆さんご静聴お願いいたします。よろしくお願いします。夕菜の花を歌います。ですが、どうもありがとうございました。もう一人、特別ゲストで、村上紀美子さんにお願いしているんですが、舞台の方までお願いいたします。村上紀美子さん、舞台までお願いします。こちらで沖蓮からお知らせを一つしたいと思います。沖蓮からのお知らせです。12月23日に、うるま園のプールが開園となります。どうぞ皆さんいらしてください。それでは、村上紀美子さんにお願いしたいと思います。道の句雪明かりです。どうぞ。Oh,
ございました。本日ですね、カラオケホタルよりワイン6本の寄贈がございましたのでご報告いたします。どうもありがとうございました。行きたいと思います。では白組1番ジャハナ涼二さん、曲目は花も嵐も、よろしくお願いいたします。涙を拭き泣けば見えない俺の目が花
も嵐も二人の旅路過去忘れて出直そうお前は俺のお前は俺の俺の宝物背中を狂わせながら俺のこの胸すがるやつ夢も涙も二人の かけても守りたいお前は俺のお前は俺の俺の宝物続きまして2番フルゲン・ソーゲンさん曲目はそして花送り泣きの下駄の音一人占めした残り顔一人思いて閉じ込めたああ心震えて風が鳴る振り向けば花の嵐雪送り花迎えそして花送り花見への追陣べい赤い花尾の尾が切れて捨てられたのは雪の夜雪の化粧に紅をさすああ心なくして
風が鳴る振り向けば花の嵐雪送り花迎えそして花送り続きまして3番岡正奈さん曲目は添え門町ブルースです来てねと泣いていた可愛いあの子はどうなのかなぜに中塚そえもんちょよまた来る日まで涙を拭いてさよなら街のネオンもう消えてゆく不安なあの子も消えてゆくなぜか寂しい添え門町よもう時に濡れて寂しそうありがとうございました続きまして小笠原ひとしさん望郷酒場ですお願いしますみたいなよ酒飲みなどにならぬつもりがなっていた酔えば恋し牛を言う歌が口に出るのさこんな夜は早い田舎なれどもさI'm sorry.
南部の国はよ風にちぎれてよ のれんの裾汽車が人泣き北へ行く呼べば切ないあの子の顔が酒の向こうに揺れるのさはやい ありがとうございました。続きまして小林宗男さんの奥飛騨慕情です。お願いします。続きまして穂釜カルロスさん人生峠です。お願いします。Yeah.
ればまたひとつ続く不器用の涙坂負けて泣いてりゃ突き落とされる無情谷間の無情谷間の人生峠風よ吹雪よ吹き荒れろ冬は必ず春となるそれを信じて二人で生きる愛の花咲く愛の花咲け人生峠続きまして7番花城清丸さん曲目は青春のパラダイス晴れやかな君の笑顔優しく我を呼びて青春の花に憧れ丘を越えてゆく空は青く緑もゆる大地脇の地輝くアラダイス二人を招くよ早くは愛の小鳥そよ吹く風も甘く思い出の何か憧れ丘を越えてゆくバラは赤く牧場の道に咲く若き命あふるぬパラダイス二人を抱くよ ありがとうございました続きまして8番鶴治さん曲目は古城お願いいたしますさわぐ丘の上古城よひとり何しのぶ映画の夢を
は青く貢献して哀れを捧ぐわくらばや やだまの後のここかしこああ昔を語るありがとうございました、はい、続きまして加藤リカルドさん曲目は日本海お願いいたします。
続きまして10番高田宗義さん、曲目は大井追っかけ音次郎。ありがね東の空に俺のわらじは西を抜け虹は三島の東海道も変わる浮世の袖しぐれやっぱりねあそうだろうねあしんどいね未練だね追い追っかけ音次郎音次郎を越せない潮からトンボ土手のすすきで雨宿り情けかけがはみかんの声だ俺は涙の花が散るやっぱりねあそうだろうねあしんどいね未練だね多い追っかけ音次郎音次郎ありがとうございました。続きまして藤井康弘さん、曲目は紫陽花情話、よろしくお願いいたします。囁きかける花は紫陽花、男の涙
抱きしめなお呼べば枕冷たい一人目の岩の箱根の後半を走る雨の糸さえ未練を束ね窓に紫陽花女の涙ありがとうございました。以上白チーム11名に歌っていただきました。続きまして赤チームの決勝戦も、続けたいと思います。1番北山幸三ちぎりです。お願いします。あなたは誰とちぎりますか。永遠の心を結びますか。波のうねりが岸に届く。過去の歌を乗せて激しい思いが砕ける涙のように。緑は今もみずみずしいか。乙女はあでやかか。人は心はカモネのように真っ白だろうか。愛する人よ美しく。愛する人よ健やかに。朝の光が海を染める。生きる夢に満ちて眩しい願いがきらめく命のように。流れは今も清らかだろうか。子供は朗らかか。人はいつでも桜のように微笑むだろうか。愛する人よ美しく。愛する人よ健やかに。愛する人よ美しく。愛する
やかに続きましてザキミオラシオさん海の祈りです。お願いします。果てしなき海の彼方に水色の安らぎを求めた友は帰らない。丘には住めない意固地な男がこの葉の船に伝まりながらカエルのように歌っていると、無線をくれた愉快なあいつ、あいつを飲んだ嵐が憎い。安らかに眠れ友よと花を投げ節を拝む、俺にも明日は知れないが守っておくれよ、お前の力で。オイルの染みた片身のギター、おふくろさんに届けるまではいいやつでした、男でしたと、おふくろさんに伝えるまでは。ありがとうございました。続きまして石橋俊一さん、お前にです。お願いします。そばにいてくれるだけでいい、黙っていてもいいんだよ、僕の心に濡れるのは同じ心の傷を持つお前の他に誰もない。そばにいてくれるだけでいい。
れるだけでいい泣きたい時もここで泣け涙を拭くのは僕だから同じ喜び知る者はお前の他に誰もないそばにいてくれるだけでいい続きまして佐々木真一さん女の気持ちよろしくお願いいたします。の女になると決めて捧げた女の気持ち生きる望みをなくした胸に愛を灯してくれた人悲しくなるほどあなたが好きよ中でもいいのそれでも幸せ女の気持ち他の男はもう見えないわ夢の中でもあなただけ死にたくなるほどあなたが好きよ ありがとうございました。続きまして矢沢治さん曲目は柳瀬ブルースよろしくお願いいたします。雨の降る夜は心も濡れる増して一人じゃなお寂しい憎い仕打ちと恨んでみてもあの人はああ柳瀬の夜に泣いている
二度と会えない人なのになぜか心がまた痛む忘れたいのにあの夢を思い出させるこの酒が柳瀬の夜に泣いている。 来てねと泣いていた可愛いあの子はうぐなのかなぜに泣かすか添えもんちょよ。 さよなら、また来る日まで涙を拭いてさよなら。 街の音も消えてゆくうぐなあの子も消えてゆくなぜか寂しい添えもんちょよ。 夜霧に濡れて寂しさ。ありがとうございました。続きまして西田敏明さん女心です。お願いします。 私の恋をあなたは冷たく捨てるのね。お前に幸せあげると この方を
抱いた人女を泣かせるあなたが憎い涙をお酒で薄め飲んでも心は騙せない女の喜び教えてくれた別れても別れても好きな人忘れられないあなたに会いたい ありがとうございました、続きまして8番上原カルロスさん千曲川です。お願いします。花びらをそっと浮かべて泣いた人忘れるなぐさに思い出させる信濃の旅よ。明日はいずこか浮き雲に煙たなびく浅山山夜の遥かに立つススキの道よ。ありがとうございました。続きまして和合タミコさん、曲目は普段の花では、よろしくお願いいたします。
で勝手知らないじれたさ杖を頼りに一日がかりせがれきたぞや会いに来た空をつくようなおとりこんな立派なお社に神と祀られもったいなさいよ母は泣けます嬉しさに両手合わせてひざまずき拝む弾みのお念仏はっと気づいてうろたえましたせがれ許せよ飛びが鷹の子産んだ世で今じゃ花穂が身に余る金糸勲章が見せたいばかり会いに来たぞや九段坂ありがとうございました。続きましてついに最後ですね、西田隆さん、曲目は何は節だよ人生は。ではよろしくお願いいたします。抱かれてその気になった真っ赤な出会いが離婚に化けてよせばいいのに一目惚れ何はあぶしだよ女の女の人生は嘘は誰かが教えてくれる恋も誰かが見つけてくれるそんな誰かに振り回されて消えた
女がまた一人何はあぶしだよ女の女の人生よ。ありがとうございました。ありがとうございました。赤チーム10名の決勝進出の方に歌っていただきましたね。お礼したいと思いますので、どうぞ皆さん拍手で。審査の結果が出るまで審査員の方々に記念品の贈呈をしたいと思います。それではまずはじめに秋山文子様、記念品の贈呈。記念品贈呈したい。ちかやらんといか。審査員に。ロレーナ、ロレーナ、明美。はい、秋山さん。はい、秋山様どうもありがとうございました。続きまして。串中城須磨子様どうもありがとうございました。続きまして寺本和代様、続きまして遠山浩一様、上原千代子様、審査員の先生方どうも長い間ありがとうございました。審査発表いたしたいと思います。まず最初にグルーポブランコ、要するにマジョルで進行隊セアンよ、エキポから行く。最初に3位からいきたいと思います。3位アソシアソンハポネーサでブルサーコア代表の方、コッパコーア会長から差し上げたいと思います。最初にしていきたいと思います。22番アソシアソンハポネーサでメイロ602点、中城村人会米664点、20番中城村人会ア962点、19番セントロ沖縄遠征エンダアルヘンティーナ967点、18番沖縄ゴルフクルーブア976点、17番コロニアダプラタセ979点、16番アソシアソンハポネーサでブルサーコシェ987点、15番沖縄ゴルフクルーブセミルセテプント、14番中城村人会セ1027点、13番アソシアソンクルトラールアルヘンティーナハポネーサでアカスーソ1036点、12番アソシアソンハポネーサでダプラタで1053点、11番アソシアソンハポネーサでブルサーコベ1067点、10番コローニアダプラタア1073点、9番コローニアダプラタベ1085点、8番アソシアソンハポネーサでダプラタア1087点、7番沖縄ゴルフクルーブベ1105点、6番読谷村人会1109点、5番アソシアソンハポネーサでサルメントア1112点、4番アソシアソンハポネーサでラプラタベ1113点、3番アソシアソン
ハポネーサでブルサーコア1121点。2番アソシアソンハポネーサでサルメントベイ1124点。1番アソシアソンハポネーサでラプラタセイ1145点。じゃあ賞品授与に移りたいと思います。3位のアソシアソンハポネーサデブルサーコア代表の方お願いいたします。県人会の前会長中野さんより賞品授与を行いたいと思いますので、向こうでもらってきてください。2番アソシアソンハポネーサでサルメントベイ代表の方お願いしてます。県人会副会長の八木さんより賞品授与。優勝アソシアソンハポネーサでラプラタッセチャレンジャー杯ですので、起草者の琉球ゴルフの山城社長よりお願いいたしたいと思います。チャレンジャー、チャレンジャー、あれはチャレンジャー、これはすいません、もう一つあります、出したいと思います。でグルポブランコマジョルデシンクエンタアンヨ、10番鶴治707.4、9番小林宗男709.5、花城8番花城京丸716.9、7番岡正奈720.7、6番加藤リカルド724.7、5番藤康弘730.7、5番古源草原738.7、4番ジャハナ良友747.3、3位ホカマカーロー753.4。副会長の八木さんより総品授与をお願いいたしたいと思います。2位高田宗義765.5の中村さんより賞品授与をお願いいたしたいと思います。高田宗義様、1位優勝小笠原ひとし803.4、会長の玉木会長より賞品授与をお願いしたいと思います。
続きましてグループロッホ40歳から55歳まで10位和合タミコ761.1の9位佐々木真一764.9、8位西田隆767.0、7位上原カーロ770.0、6位石橋俊和777.1、5位川滝育夫791.1、4位矢沢治793.6、3位北山工場798.7、副会長の八木さんより総品授与をお願いいたしたいと思います。次お前、2位西田俊明801.8、会計のほかまかろうより商品授与をお願いいたしたいと思います。優勝ジャキミオラッショ826.1、県事会の玉木会長より商品授与をお願いいたしたいと思います。メホールプンターヘ60歳から69歳までの小笠原仁志コッパコーアあります。小笠原さん、60歳から69歳まで小笠原文化部長の荒垣関さん、総品授与をお願いいたしたいと思います。メホールプンターヘ70歳から79歳、花城京丸様、玉木会長、商品授与をお願いします。メホールプンターヘ80歳から89歳、遠山文子様、はい、かな、遠山文子様、
文化部長の荒垣誠吉さん、総品授をお願いいたします。メホールプンタヘマジョルデノベンタンヨヨギキク様、ヨギさん、はい、玉会長、あ、またもう一回だね、ヨギさんね、最高高齢者でもうヨギキク様です。ノベンタイウナンヨ、じゃあ富山さんからいかす、ノー文化部長関さん、はい、関ちゃん相手、はい、文化部長の関さんお願いいたします。最高高齢者層でございます。特別賞プレミオソルプレッサヌーメロ39番セニョラ・ヒメネ・マリア、玉木会長より賞品授与をお願いいたしたいと思います。プレミオソルプレッサー特別賞ヌーメロ4セニョール荒垣誠吉、荒垣よしみご夫妻、特別賞です。ドゥオで仲のいいところを見せました。特別賞民謡を歌ってもらいましたセニョール荒垣聖子様、山本美佐子様、おい、荒垣聖光様、山本美佐子様、特別賞でございます。続きましてチームの応援賞でございます。メホールインチャーダ、どこだと思いますか。中城村人会応援総でございます。中城代表の方、はい、即地、これで賞品授与一応終わりまして、まずもう一回優勝者の小笠原仁志氏にアンコールお願いいたしたいと思います。小笠原さんお願いいたします。マイク
親父みたいなよ酒飲みなどにならぬつもりがなっていた。 口に出るのさこんな夜は早い田舎なれどもさ南部の国 北へ行く呼べば恋しいあの子の顔が酒の向こうに揺れるのさはよい。 船に捕まりながら帰るのように歌っていると無線をくれた愉快なあいつあいつを飲んだ嵐が憎い。 安らかに眠れ友よと花を投げ
いけないが守っておくれよお前の力でオイルの染みた形見の板お袋さんに届けるまでは いいやつでした男でしたとおふくろさんに伝えるまでは それでは閉会のことばを副会長の矢木仙太郎氏にお願いしたいと思います。皆さん、本日の歌祭りは会議を重ねるごとに雰囲気がますます盛り上がって皆さんとともに嬉しく思っております。第2回シニアカラオケ歌祭りにご協力くださいました審査員の方々そしてまた出演なされた方々それに歌祭りに準備をしてくださいました関係者各位に対しあちこ感謝とお礼を申し上げます。では、これをもちまして第2回シニア歌祭りを終了いたします。皆さんどうもありがとうございました。各チームの代表者の皆様、各自のテープレコードを忘れないようにお持ち帰りしてください。それから成績の方はコンピューターの方にありますので、よろしかったら皆さん受け取ってください。テープとレコードを忘れないようにしてください。各チームの代表者の皆さん。